もしも願いが叶うなら、君が壊れるくらいに強く抱きしめたい。恋すりゃいつだって自分だけの物語を作って一人で胸を焦がして、いつの日かって思ってる僕が主人公。すれ違う人がみんな振り返るくらいに、可愛い君だから早く伝えなきゃ手の届かない存在になってしまう。どうすりゃいいの？めったに使うことのない頭をフル回転させても何も浮かばない。友達のままでいた方がいいのかもね。下手に好きだなんて言ったら二度と話せなくなりそうで、臆病になっていくんだ。もしも願いが叶うなら、君が壊れるくらいに強く抱きしめたい。恋すりゃいつだって自分だけの物語を作って、一人で胸を焦がして、いつの日かって思ってる僕が主人公。結局のところ見た目も大切なんでしょう。鏡を見てダメだこりゃって自信が持てないわけはそれだけじゃないのさ。君の方が背も高いし、だけど知らない誰かに取られるくらいなら曲さえ覚悟で挑んでみればいい。強気になったと思ったらまたすぐにやめた方がいいんじゃないの。二度と話せなくなるかもって、臆病になっていくんだ。もしも願いが叶うなら、たった一度でいいから強く抱きしめたい。恋すりゃいつだって自分だけの物語を作って、眠れない夜を数えてどうなるんだろうって思ってる僕が主人公。うまくいくといいな、そんなうまい話はないさ。プラスとマイナスの思考が胸の奥の方でぐるぐる回って、何もできないまま、君は何も知らないまま、僕は臆病風に吹かれた。もしも願いが叶うなら、君が壊れるくらいに強く抱きしめたい。恋すりゃいつだって自分だけの物語を作って、一人で胸を焦がし
しも願いが叶うなら、たった一度でいいから強く抱きしめたい。恋すりゃいつだって自分だけの物語を作って、勝手に幕を下ろして、やっぱダメだって思ってる僕が主人公。セルフィッシュでした。ありがとうございます。これは初期も初期ですよ。いやー、いやー、路上ライブ、ね、よく歌ってたね。めっちゃ歌った。これは本当にもう、まあ僕本当に大事な、僕にとって大事な曲ですね、うん、これで立ち止まってくれた人もいて、出会ってくれた人がいますから、いや多いんちゃうかな。もう初期は、うん、もう超一軍選手として、うん、そうですね、もう7連投ぐらいで投げさせられてた曲やからねこれそうだね、結構歌ってましたね。かなりやってたと思うで。でも俺忘れられへんのが、これ1枚目のね、最初に作ったアコースティックアルバムでご挨拶っていうのがあって、はいはい、それもう今はね、もう廃盤も廃盤でないないですね、うん、一時期ヤフオクで9000円で売られてたらしいですよ。お、それすごいな。それを聞いたうちのおかんが生前、うんうん、お母さん5枚あるけど売っていいって言われて手放すんかいって、4万5000円なるやないの言うてたぐらい、ちょっともうないはずなんやけど、そのご挨拶を当時会社辞めたてやったから、うんうん、1枚目っていうことで、あの会社員時代の仲間もいっぱい買ってくれたやん、うん、はい、そうね、同期の赤星名前出たで、名前赤星、赤星元気かYouTube 通して赤星も大阪から出てきたので、そうね、そうそうそう、仲良かったよな、うんうん、明日に赤星、うん、宇田庭瀬、うんうん、の4人が結構ね、はいはいはい、仲良かったんですけど、4人でいたんですけど、その赤星がこのセルフィッシュを聞いて、うん、いやこれはあいつのモノマネしてもらうけど俺、うんうんうん、これは売れるやろ言った後のちょっとこの揺れが、これ誰も分かれへんけどこれめっちゃ似てるはずやね、赤星のものに、これお前らお前セルフィッシュ売れるやろこれめっちゃ似てるやろこれ俺今自信ある、赤星やわ、赤星やろ、赤星やわ、絶対そうやった、そうやろっていうね、これ同期で赤星っていう仲間がいるんですけどね、赤星がえらい気に入ってくれてたんですよ。ああもうすごいね、嬉しいな、そうやってな、うん、聞いてくれてな、うん、ほら一回まあ離れたな、同僚ねではなくなったけれども、今も猫つながってね、そうですね、言ってくれて、赤星おすすめの一曲です。誰やねん、あの赤星一曲目おすすめの一曲、誰やねんあの後にデビューした後にもしも願いがっていうタイトルに変えて、はい、バンドバージョンでリリースしてるんですけどね、はい、泣きうさぎのカップリングに入ってますね。そうですね、はい、出ましたね、というちょっと歴史を紐解く一曲、はい、セルフィッシュお届けしました。2021年1月11日神奈川県民大ホール、ここでの NU 単独コンサートに向けて、はい、結成20周年記念の単独コンサートに向けて、毎日 YouTube アップ中です、はい、ぜひ、応援よろしくお願いします。お願いします。ということで NU の庭瀬浩一郎と宇田信也でした。また明日、バイバイ。赤星のモノマネめっちゃ似てたと思うで。なんでそんないきなりモノマネ初やわ、そんな見た長いことやってて